ごきげんよう、トコッポのです。やあ。さあ、もう少しでメリークリスマスということで、ナナッピーさんに作ってもらったタコサンタ T シャツを着てやっていこうと思います。毎日来てほしいな、このサンタさん。てか、なんかいるんだけど、なにこれ。ゾンビだよね。で、ゾンビがなんか弾出してるよね。で、ここに集まるのか。これが僕のクリスマスプレゼントっていうこと？ゾンビの玉がクリスマスプレゼントってやだなぁ。まあでも、集めてくか。で、なんかセキュリティハウスになってるね。しっかりセキュリティがある。うわ、外の世界もゾンビだらけだ。いやぁ、ゾンビくん。うわ、攻撃されてる。痛い痛い。セキュリティハウスに隠れよう。よし、これ食らうのかな？おー、倒したー。なんかお金ゲットしたね。ゾンビを倒すとお金がもらえるのか。この辺とかなんだ？まずこれが課金なんだね。これやめとこう。え、なになに？な、これスイッチがある。ここ押すと、向こうに繋がってるね。え、なにこのゾンビマシーン。謎の装置だね。ゾンビが囚われてる。うわ、消えた。見えなくなっちゃった。なにこれ？ちょっとでもお金稼いだね。お金をここに使うと、ゾンビ、増えたね。よっしゃ、4体。ゾンビの弾、4倍ゲットできるようになったね。よっしゃ。で、こういう弾を集めて、集めた弾をここに使うと、お金が稼げるってことだね。なんとなく仕組みが分かってきた。ここでじゃあ、ゾンビ研究してるんだね。僕のために、いい実験体になってよ。さあ、じゃあ、これなんだ？アップグレードもあるけど。とりあえず1体増やして。うわ、めちゃくちゃ増やしたいな、ゾンビたち。あと、ここに、なんかバールがあるね。うわ、武器だ。え、これでもしかして、ゾンビと戦えるようになったんじゃないかな。よし、じゃあ試しに使ってみるか。てか、ここにもゾンビいるね。うわ、これが今の僕のレベルってことなのかな。ディア1だね。こいつと同じだ。さあ、どうだ？くらい！せい！せい！せい！いいぞ、いいぞ！オッケー、倒したー！でもこれ、セキュリティではめた方が、倒すの早いよね。セキュリティのあれ一発で倒せるし。あと、これなんだ？おお、なんだ、上に、風が通ってるみたいになってる。真ん中になんか、重要なアイテムとかってないのかな？これ何？毒が垂れてんだけど。ちょっと触らないでおこう。ちょっと触っちゃったけどね。よいしょ、せい。さあ、来た来た、ゾンビ2体来た。じゃあちょっとみんな、ゾンビおびき寄せてね。これバールで倒すより、やっぱセキュリティではめた方がいいよね。よし、4体。さあ、4体揃ったよ。さあみんなこっちだ。僕の家に招待しよう。まあいいね。よっしゃー、ゲットして。で、これで稼いだ。うわ、待って、ゾンビの弾、いっぱい集まってるよ。高評価がいっぱい集まるみたいだな。高評価、もうよろしくね。なんとか今回頑張ってね。もうめちゃくちゃゾンビ集めまくるんでね。なんとかみんな高評価をして、僕に力を分けてください。よいしょ。まあ、タコだけじゃね、力が足りないと思うから、みんなの高評価を使って、ゾンビを増やしまくりたいね。あとちょっとこれ、買っとこう。そう、ゾンビもさらに増やして。うわ、増えたな、ゾンビ。よいしょ、弾も回収。さあ、集まってきたよ。で、集めた弾をここに使って。よし、さあ、どんどんお金稼いでこう。で、さらに3体増やして。うわ、2段になった。これ、どんどん段が上がってく感じなんだね。うわ、これ、めちゃくちゃ高いゾンビタワー作っていきたいな。でも値段が高くなってきたね。あとこの辺課金するとね、ゾンビ350体増やせたりもできるのか。ちょっとこれ高い高い、やめとこう。さすがにね、ロバックス高すぎる。この辺もゾンビを一気に買う場所があるんだね。え、なにこの明治。あれ、おっしゃった。なんだ？え、ゾンビが減った。え、ゾンビ減っちゃったんだけど。今まで集めたゾンビが、でもちょっと、ランクが上がってるね。
ディア2とディア3になった。うわぁ、これ強くなったってことか。なるほど、じゃあゾンビを集めて、合体させることもできるんだね。ってことは弾の、数字のこの数も増えてる。うわ、じゃあこれどんどん、レベルも上げていきたいね。最強のゾンビ作って友達になりたいな。よいしょ、いいよいいよ。さあ、お金をここで稼いで。さあ、新しい武器。来ました、ピストル。変えた。よし、ちょっとこれ使ってみよう。てか、この上の制限時間も気になるな。もう少しでラウンドが始まる。始まったー。炎ゾンビ出てきたぞ。これボスだね。来た来た。さあ、勝負だ。おっと、なんだ、攻撃か。攻撃してきたね。さあ、なんとか倒そう、ピストル。ピストル7ダメージ与えられるね、これ。よっしゃ、これ買っといてよかった。バールだと危険だよね。近づかないとね、攻撃できないし。よし、結構プレイヤーも来たね。みんなでこのボスを倒そう。いいよいいよ。ここはめ技できるんじゃない？ちょっとバールも使ってみよう。痛い、ちょっと食らった。今バールをやめとこう。ピストルで行くか。やっぱその辺のゾンビとは違って、硬いな、この炎ゾンビ。もうちょいだよね、もう。みんなあとちょっとだ。うおー、さあ、ピストル使いまくって。さあ、これリロード。あとちょっと、いける。倒した。おー、金だ金だ、拾え拾え。うおー、うわ、取られた。カエルに取られた。結構あのプレイやり込んでるね。うわ、いい武器持ってんじゃん、カエルくん。ちょっと武器交換しない？なんだなんかダメージ食らってるぞ。気のせいか？うわー、撃たれた。後ろのやつに撃たれたんだけど。プレイヤー同士で戦いもできるのか。ちょっと争いはやめとこう。よし、でも、ゾンビの弾、結構集まってんね。さあ、ゾンビの玉、略してゾン玉をここに使って。よし、お金を稼いでいこう。うわー、これは、こんなにゾンビの玉が集まったのは、みんなが高評価押してくれたおかげだ。よし、まだ押せない人は高評価もよろしくね。よし、ゾンビもどんどん増やしていこう。てか、ここのディア3になったね。採掘者ゾンビになったよ。いや、まだまだレベル上げていきたいなー。じゃ、さらにゾンビ3体増やして、上の段まで来たよ。そろそろ、明治、やろう。これでゾンビが合体して、さあ、来ました。採掘者2体になった。もう少しでディア4も完成しそうだね。血も2体。うわ、増えてきたよ。強いゾンビたちが。さあ、またゾンビ来たよ。ボスゾンビ。今度はボイドゾンビ来たね。さあ、みんなで何のか倒そう。さあ、こいつを倒して、世界を平和にしていくよ。さあ、撃て撃てみんな、いいぞいいぞ。よし、その調子だ。てか、こっちにめっちゃ来てんだけど。うわ、来てる来てる。これ絶対タコを狙ってるな。よし、でも、この家には来ないよね。よし、こっから狙おう。うわ、来た来た。うわ、なになに？あ、なんだ。こっちまで来たかと思った。でもこのセキュリティは食らわないんだね。さすが、ボスゾンビだ。さ、体力も減ってきたね。おっと、攻撃を避けて。うおー、家に侵入してきた。やばいやばい。これ家にも入ってくるのか。みんな助けてくれ。完全にタコだけを狙ってるね、あのゾンビ。タコは美味しいけど、食べないで、食べないで。いや、復活した瞬間、目の前にボスいるー。やばいやばい。これちょっと、生活しにくくなっちゃったんだけど。早く倒さないと。一旦じゃあ、ゾンビの弾を回収していって。よいしょ。あ、やばい。今、明治押しちゃったね。明治押して。多分、ゾンビが進化したんじゃない？新しいゾンビできてるし。なんか、デブゾンビできてるぞ。ちょっと待って。うわ、ボス、厄介だな。でもこれ、5系溜まるとね、新しい武器買えるんで。溜まった溜まった。よっしゃ、新しい武器。サブマシンガンだね。これ拾ってと。来たよ、これ。これ強いよ、この武器。
さあ、狙え。いい感じにでも引っかかってるよ、あのボス。よし。体力、半分は減らした。うわ、来た！抜け出したか。やばい。なんだ、これ邪魔邪魔。ちょっと、もう少しで倒せるっていうところで、ゾンビが家から出た。よいしょ、倒したー。さあ、金を拾え。よいしょ、全部拾え、全部拾え。誰も渡さないぞ、よいしょ。おお。今回は結構拾えたんじゃないかな。とりあえずゾンビを増やしていって。よいしょ。めっちゃ増やせるね。増やしたゾンビを明治で、組み合わせて。おお、来た来た。よし。大ゾンビできた。太いね。チキンいっぱい食ってそうだな、このゾンビ。いや、成長してきたよ、ゾンビも。さあ、ここのゾンビも、まあ、大になった。こいつにだけは絶対食われたくないな。さあ、じゃあ、ここのアップグレードもね。ここもレベル上げていった方がいいよね。これレベル上げると、後ろのあのゾンビマシンが、なんか秒のところが増えてるよね。よし、まあ、とにかくここも、どんどんアップグレードしまくろう。さあ、じゃあお金も結構溜まってきたんで、ゾンビ10体、一気に買っちゃうか。さあ、いける。いきます。うわ、増えたー。2階建てになった。めちゃくちゃゾンビ増やしたいけど、とりあえず、まあ、明治するか。明治。さて、新しいのは、まだできないか。ディアさんは2体になったね。よいしょー。いやでもこれみんなの高評価のおかげで、結構ゾンビも増やせるようになったね。めちゃくちゃ弾のレベルも上がってきたし。ここになんかゾンビ世界ランキングあるね。1位になりたいなぁ。で、これ組み合わせた数の、ランクも見れるんだね。今台ができたから、ゾンビ108体分なんだね。あのぶっといゾンビはゾンビ108体分の塊なのか。いや、これどんどんランクも上げていきたいな。一番最後のランク17は、ゾンビの数。5542万7328体のゾンビを集めると、ランク17のゾンビ作れるってことだね。うわ、5000体とかやばすぎでしょう。5000万体か。うわ、ゾンビめちゃくちゃ集めないとな。じゃ、さらにゾンビ10体増やして、で、明治。さあ、ゾンビ第2体になったね。うわぁ、多分これ4体ぐらい集めると、次のディアが完成するんじゃないかな。ディア5は、486体のゾンビを集めると完成するからね。さあ、忙しくなってきた。一生懸命最強のゾンビ作ってるよ。よいしょ、さあ、弾を回収して。それではさらにゾンビ10体増やして。さあ、やっていきましょう。3台になった。いや、これ、増えたな、ゾンビ。それでは行きましょう。明治。来たー！ディアゴ完成した。ガードだね。うわ、警察官のゾンビか。頼もしいゾンビができたね。うわ、どんどんゾンビも成長してくるよ。さあ、弾を回収して。さあ、集めた弾をここに置いてと。いや、まだまだ最強のゾンビ、育てていきたいな。いや、でもお金の貯まる量も増えてきたから、ゾンビ10体ずつ買えるようになったね。で、すぐにもう明治して重ねちゃうしね、これ。さらにお金貯めてきたんで、じゃ、これゾンビ10体増やして明治。まだできないか、新しいの。ちょっと弾を回収してここに置いてと。これさらに10体買えるね。10体買って、明治、来ないか、次の進化。一応ね、ディア5のガード2体いるんだけどね。もうちょいゾンビ集めないとな。それではゾンビを集めまくりたいと思います。さあ、このね、武器を使って、弾一発でもね、当てると、まあ、こっちにやってくるから、とりあえず、ゾンビに攻撃していきながら、こう集めていってね。よし。ゾンビ増えてきたよ。よし、みんな、僕の友達になろうじゃないか。さあ、ついてくるんだ、こっちに。さあ、この辺のゾンビをね、さあ、集めて、みんなこっちに来るんだ。どうした？こっちだ、こっち。
さあ、来たよ。この辺も撃ってと。うお、めっちゃ増えたんだけど。さあ、みんな、僕の家に招待しよう。よし、来るんだ。僕の家にはね、ゾンビいっぱいいるからね。友達になれるよ、みんな。よいしょ、うわ、来た来た、おー、すげえ。一気にやられた。さあ、お金回収。おー、めちゃめちゃ集まったね。さあ、ということで。弾も結構集まったから、これ回収して、これだけ集めたらね、そろそろ次の進化来るんじゃないかな。一気に30体借りようゾンビ。30体買いましょう。来たー、やばい、ゾンビタワー高くなってきた。うわ、弾の量も増えたよ。よいしょ、全部回収して、そして、行きます。明治。うわ、来ないか。まだ次の進化来ないか。でも、ディア4のゾンビ2台になったね。もうちょいだと思うんだけどね。さあ、もう一回じゃあ10体買って、明治。来たー！新しいの完成しました。海賊だね。いや、顔怖。めっちゃシワクチャだったんだけど。さあ、ボイドゾンビ。もうちょいだね。結構みんなが体力減らしてくれてた。さあ、行くよ。今回も、よいしょ、回収。全然戦いに参加してなかったけどね。お金だけ回収しに行きました。さあ、家に帰ろう。そりゃ、この調子で、やり込んでいこうと思います。やり込みすぎてしまいました。ちょっとね、いろいろやってたらね、もう新しいの完成しちゃったね。ソルジャー。ちょっと完成する瞬間ね、動画撮りたかったんだけど、ちょっと、気づいたら撮りてなかった。うわ、でもソルジャーになれたよ。顔さらに怖くなってんね。もうシワクチャが普通になってきたね。ちなみにディア7のソルジャー、もうゾンビ4860体分だね。4000体も召喚しちゃったのか、ゾンビ。いや、恐ろしい顔してんね、こいつも。さあ、アップグレードして、お金もじゃ結構溜まってきたんで、新しい武器、買いましょう。AR だね。さあ、なんだこれ。この強そうだな。さあ、連射速度速そうだけどね。ちょっと試し撃ち。おお、強い。速っ。倒すスピードめっちゃ速いんだけど。いや、強いな、これ。うわぁ。もう一瞬で倒せるんだけど、このゾンビ。昔は、ゾンビ倒すの一苦労だったのに、やり込むとこんな強さになっちゃうんだね。よし、じゃあさらに30体買ってと。うおぉ。いや、これめちゃくちゃ高く積み上げたいな。やばいやばい。弾の溜まる量が早くなってきた。これいっぱいになっちゃうとね、弾が出なくなっちゃうんだよね。これ明治やっとくしかないのか。よいしょ、明治やって。さあ。いや、またさらに進化できるかな。ディア4は2台になったけどね。あと一応ね、このゲームをやり込むために、グループにも参加しました。まあ、このゲームを作った人のグループに入ると、マネーが 20% アップするんでね。多分これでさらに稼ぎやすくなってるんじゃないかな。よっしゃ、稼いだお金で、新しい武器買おう。あれてかもうこれ買ってるし、なんか。来た来た、刀。新しい武器来た。使ってみよう。どうだこれ。よいしょ。何？食らない？あ、食らってる食らってる。強い強い。13ダメージ。うおー。でもこれ、こっちの方が早いな。こっちの武器の方が強いね。まあ、刀よりかはこっちで行くか。さあ、もう少しでボス来るよ。早くこれ使いたいな、ボスに。次、タカコのスナイパー。そりゃ、そろそろゾンビ50体買えるんで、買いましょう。来たー！一気に増やしすぎたー。いや、これが僕のクリスマスプレゼント。嬉しいな、こんなゾンビ、たくさん。よいしょー。さあね、弾をね、ここに使って。で、アップグレードもしとこう。さあ、ボス来たよ。どこだ？これかな？凍ったゾンビ。よし、勝負だ。まずは刀。この切れ味っていうのを確かめないとね。どうだ？強い強い、いいよ。でもちょっと近づくと食らうから、やっぱこっちで行くか。こっちの方が強いね。これ、距離を保ちながら、
体力減らせるから、これ銃で撃った方が強いな。さあ、おっと、よきてー。さあ、もうちょいだよ。倒せる倒せる。うおー、くらえー。うわ、あとちょっと、あと何発か。来たー。よっしゃ、プレイヤー誰もいない。独り占めだ、いただき。全部いただき。イエーイ、やったやったー。さあ、ということで、じゃあ、ゾンビ50体買って、さらにゴンゾンビ50体。来たー、ゾンビ100体買っちゃったー。やばい。今これゾンビ100体いるんだけど。めっちゃ高いんだけど、このタワー。増やしすぎちゃったな、ゾンビ。うわ、弾の溜まる量もやば。早い、早い、早い。うわ、もうこれゾンビの弾の滝だ。いや、嬉しいな。これが僕のクリスマスプレゼントだ。ゾンビの弾だらけ。うわー、増えたなー。じゃあ、メイジ、やっちゃうか。これ?あれ、まだ来ないか。そろそろ次のシーンが来ると思ったんだけど。よっしゃ、もう一回、ゾンビ100体買って、おぉ、また積み上げちゃったねー。で、メイジ。来たー!新しいゾンビ完成したー!え、これなんだ?毒。うわ、もう触りたくないな。ガラスに覆われてよかった。いや、まだ強いのできちゃったね。よいしょ、さらに回収。よし、増やしたんで、もう一回明治。来たー完成してしまいました。ヘビー。ディア9まで作っちゃったね。ディア9まで来ると、ゾンビ23,328体。組み合わせたっていうことだね。いや、やり込みすぎでしょ。2万体とかやば。いや、あれからさらにやり込んで、マネー 50M 超えたんでね。じゃあ、これもゾンビ1000体買ってみたいと思います。いや、来るよ、ついに1000体。よし。こっから?あれ?今1000体買ったよね。お金は減ってるよ。あれ?あ、これもう1000体組み合わさったバージョンが、これ出てきたっていうことなのか。これ毒増えだよね。うわ、なんだそういうことなのか。1000体のゾンビが現れるっていうことじゃないんだね。いや、そろそろもう一回1000体買いそうなんでね。よし、買っていきましょう。さあ、これで、来たー次のバージョン!ティア10、できてしまいました。デーモンゾンビだね。うわ、めっちゃ強そうなんだけど。え、これってもしかして?ここのやつも、デーモンゾンビになってる!じゃあみんな、ティア10できたよ。うわ、これはみんなに自慢したいな。ここまでやり込んだプレイヤーは、めちゃくちゃ少ないんじゃない?ちなみに、このランク10だと、デーモンだね。5,544 体のゾンビを合体させたっていうことだね。いや、めっちゃ作り込みすぎちゃったんだけど、このゾンビたち。ということで、今回はデーモンできるまでやり込んでしまいました。これは、みんなが高評価押してくれたのと、タコのおかげだね。それではこの辺で終わりたいと思います。じゃあね!